願いします。無理。じゃあ、ニーニーお願いします。はい、お願い。はい、おはようございます。ということで、昨日ネーネーの入学式でした。本日からネーネーのお弁当作りが始まります。今日は初日ということで、撮影記念に撮影してみようかなという感じでカメラを回しております。で、早速ね、初日から寝坊気味です。なんかやばい、寒暖差なのかちょっと体調悪め、鼻声だし、なんかね、ぼーっとして。今日はねんねはね、まあもちろんご存知の通り偏食なので、毎回同じ弁当になるかなっていう感じでちょっと心配なんですけども、工夫しながら食べれるものを詰めていこうかなと思っております。ちょっとね、お弁当だけの短い動画になるかなと思うんですけども、ぜひお願いします。おはよう。ひなみ寝てる？ひなみ寝てるか。まずはベーコンです。いいよ。結構削るけどね。なに？うん、巨人もいるの？これから毎日ベーコンとか使うから大量に使ってられないので、お弁当用に取っておきます。ちょっとお弁当は？お弁当はお弁当。いや、お、心だってやべ、ささみ破裂した、ささみが破裂したよ、昨日のささみが。ささみ、あ、すごい、なんか垂れてる。なんか温野菜でも入れれればいいんだけど。で、昨日買い物に行って、こちらのチーズカツ、これね、ねえねえもカツ系、揚げ物系食べれるから、ハムとチーズだから食べれるかなと思って、こちらも買ってみました。でねえねえね、ノンフライヤーよりも油で揚げたやつが好きなので、これ油で揚げてベーコン詰めてでいいかなと思います。うん、ここじゃないもん、ここ戦うとこでしょ。よし、2枚ぐらいちょっと試しに揚げてみようかなと思います。そしたら卵焼きを作ります。今日はお出汁、いや、砂糖味にしようかな。甘い方の卵焼きにします。みりん入れて、紹介したんだけど、ここ準備の動画かな。ねえねえのお弁当さん、白エナガちゃんです。なんかこれが可愛らしくて、白エナガで揃えました。こちら、昨日もこれぐらい晴れてればね。でも通学するとき晴れてる方がいいかね、初日からびしょびしょで学校行くの最悪だもんね。いい感じ。なんか形が変になっちゃった。はい、カツも上がりました。チャグリーチャグリー。ママ、これみんなで食べるラーメン、どれ今食べてるやつ。ラーメン、今ラーメン
ラーメン作ってないよ。こんな感じのハムチーズカツです。何作ってんの。うわー、ベーシング大好き。これお弁当お弁当のやつなんだ。じゃあお皿持っておいで、朝ごはんの準備して。これ1個あげるよ。こう1個だとたまんない。もっとないの。エビフライないのって。エビフライないよねえ。今度エビ買ってきてさ、作ろうか。1個じゃたまんないよ。何のワンコリ。これにヨーグルトつける。だってお腹いっぱいになっちゃう。うわ、ポン酢ソースな。持ってたよ、かけたよかも。あ、これにもかけて。かけません。これにご飯を詰めます。これさ、割と小さいんだよ。けどねえねえ、足りんのかな。まあまあいいでしょう。あき、なんとレタス、いいレタスいただきました。飾りで入れて。あ、で、昨日買い物でこれを買ってきました。見てて、ぴょん。絶対ね、仕事の日の朝とか時間がないなと思って。絶対時間ないじゃない。なんか時短していこうかなという感じで、まずはこの2種類を買ってみました。今日はどうしようかな。今日2個ぐらい入れてみようかな。あとよくね、冷凍のパスタを使ったりします。何が。え、冷凍に。1分40秒。次はダダのお弁当箱。ダダはね、サラダを詰めていきます。野菜と、まあ、なんかおかずと筋肉弁当ね。チーズイン。今日はこんな感じ。あー、ユニ壊したら。ベベベベベ。はい、朝ごはん。はい、どうぞ。ベーコンだよ。ここのスペースに下のベーコンを隠して。真ん中少しすぎない。ダイソーで買ったピックを使って、なんかどうにかね。マジ茶色。ベーコンを出すか。ベーコン出したとて、こんな感じで完成いたしました。ねえねえ、起こさなきゃやばいんじゃないかな。そしたらケイシンとひなみ、ちゃんと片手で食べないで、もう一個の手出して。出したの。はい、今日のケイシンの給食、ポテトのチーズ焼き、キャベツ味噌炒めスープ。保育園あるの。保育園あるよ。ないと思ったの。うん、明日の給食だと思った。今日保育園ですよ。パンがいいんでしょ、給食。うん、うん、ケイシンとひなみは主食を持ってくんだけど、パンが大好きだから。あ、ジャムと、うん、甘いのとチョコ。わかんない、それは。つまみ食い。つまみ食いっていうか、ガチ食い。見て、賞味期限やばかったからもう食べちゃう。ひなみやばくない。ねえねえ、もちか。これねえねえ、やばい。うん、うん、初日は起きれると思ったんだけど、全然起きない。食パン半分にして、今までは耳取ってたんだけど、二人耳好きだからさ、このままにしてます。最近はパン2個、チョコとジャムでいい。待って待って、いいよ、食べても。ケイシンの聞いてたら終わんないんだよ。ジャムやだ。
今のさ、この青旗のジャム、スプーン使わないでさ、このままかけるんだよ。ママ。すごくない？これ全部食べなきゃヨーグルトダメ？うん。こんな感じにしていきます。何やってんの二人でこそこそ。何もやってないよ。何もやってない。ちょっとちょっとだよ。へえ。見てるよ。はい、パンこんな感じで入れましたら、もちろんこれじゃ足りないのでご飯も詰めます。ニーニー、来月のお小遣いもらえないかもよ。何も来ないもんね。はい、開けます。はい、せーの。ということで6番こちら、この2つとこちら完成しました。ね、多分新学期はこんな感じで4つになっていくと思います。私も朝バタバタしないようにちょっと夜のうちに準備できるものとかを、苦手ですけど計画的にやって頑張っていこうかなと思います。それではご視聴ありがとうございました。バイバーイ。早くね。